こんにちは、スパペナオ。It's your boy, Tekilo. You already know what it is. You know what's going on. No, just playing. 今回は、クラシックなダベイビービートを作っていきたいと思います。まあ今ね、アディダーで始まったかと思えば、ホモフォビア問題などいろいろ起きてるダベイビーですが、代表的な曲で言うと、まあ伝説の曲、シグとか、Blame It On Baby の最初のパートとか、2018年の名曲、Walker Texas Ranger とか、はっきり言うと安っぽい感じ。それが彼のビートのおどけた感じっていうのを演出してると思うんですけど、超手抜きみたいな、そういうところありますよね。だってシグも、ドッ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 ですよ。Walker Texas Ranger も、パン、パン、ポンパンですよ。オフセットのベビースイッターも、でででで、ででででですよ。魔法でしょ。そんだけって感じでしょ。3曲とも途中からカウンターメロディーが入ってくるなんてことはなくて、同じメロディーがずーっと3分弱延々とループする。それがいいんですよ。まあもちろんカウンターメロディー入ってくる曲もありますけどね、中には。あとドラムスのインパクトが強いのも特徴的ですね。今挙げた曲以外でも、ダベイビーが本当によく使う、挑発的で、間の抜けた、人をおちょくってるようなビートを作っていきます。何個か前のヤングヌーディー系チュートリアル動画でやった雰囲気に若干ですが似てますね。安っぽいってところは。でもヌーディーのあの、ピエール・ボーンと作り上げたサウンドは、アーケードゲームみたいな子供にも分かりやすい感じ。対してこれはもっとなんだろう、アホ滑稽という感じ。あとポニーって曲がありますが、あれはメロディーがキュービーズでこなれてます。ダベイビーにぴったりではあるんですが、あれはちょっとキュービーズ特有の闇の中世のメロディーみたいな感じでかっこよすぎる。今回もうちょっとアホで手抜き要素が欲しいです。やっていきたいと思います。まず今回は BST Purity を選びたいと思います。もうダベイビーのビートで Purity は品質です。あ、これもじゃんっていうのがもうすぐわかります。で、メインメロディちょっと早めの BPM にしてますが、もしかしたら後で変えるかもしれません。で、このピュリティの VST 内部でちょっとカスタマイズをします。というか、まあ音を重ねてるんですが、あの2番目のスロットで自分で音を選んで、まあ若干中高音域の音が欲しかったので、でちょっとディストーションが効いたやつを入れたいなと思います。そしてスロット3、これはもともと入ってて、今ミュートになってたんですが、それを解放しました。という感じで一つのピュリティでもう3個ぐらい音が重なっているという。で、これ今やったのはもう単純に1オクターブ下のノートを追加したっていうだけです。で、これはすごいシンプルなテクニックなんですけど、例えばオーケストラとか、あとシネマティックオーケストラみたいなのでもよく使うテクニックです。で、ちなみにベロシティは低い方は下げてますね。下げて調節してます。すごいシンプルなんですけど、まあ効果的です。で、ピュリティもう一つ開きました。ちょっとギター感が欲しかったので、もう一つだけ重ねましたね。で、これはもうリコーダーになります。アホ加減を演出するにはちょうどいいですね。はい、そして我慢できずにオムニスフィアを開いてしまいましたが、あと1個だけカウンターメロディを追加します。ベルシンセという感じですね。
はい、でメインメロディーの方に EQ とそれからフランジャー、あとは若干のリバーブですね。あの少しでもちょっとこなれたというか普通のメロディー感を出しちゃうとバカっぽさが失われちゃうので、もうドライをある程度、ドライを極限までキープして若干のリバーブという感じに、全メロディーそんな感じします。自分のドラムキットの方から808を選びました。まあ、もちろんインパクトが強いやつですね。ダビービーのビートにおいてインパクトの強い808はすごい大事です。クラップそれからハイハット、あとスネアを足したいと思います。ちょっとやってみたいことがあったので、オープンハット、小説単位で見たときにこの位置だけに置いてみます。ハイハットロールも適度に足してみました。そしてキックです。で、まあ、ルートの音なんですがちょっとしっくりこなかったので最終的に A に変えました。あとメロディー全体に RC20 のレトロから、まあ、ディストーションとワブルだけですね、下の部分のこの EQ カットも含めて全部使ってないです。今回はそのレトロカラーっぽいレトロカラーのエフェクトは不要なのでこの2つだけ使ってます。あとはパラレルコンプレッションができる I Heart New York、 これはもちろんコンプレッションもしてるんですが、このスパンクノブをちょっと上げて硬さ硬質さみたいのを、まあ、トランジェントというかを上げてよりドライ感を強調してます。まとめ、メロディーも可能な限りドライで、リバーブとかがかかってない、こう尻尾が伸びてない感じ、文字通り間が抜けた感じ、フルートとかもシンプルでこうだらしなくプーって伸びて、それがとんでもないチープさを演出してます。対してドラムスはインパクト強め、乗りやすくしつつもベーシックに落ち着かせることはしないって感じです。ということでここまで見てくれた方、何か今回も役に立つものを拾えたらなと思います。ミックス等が全て終わった完成ビートを流して終わりにします。今回のビートのドラムスもドラムキットですね、自分が発売しているキットのサウンドをふんだんに使いましたが、どなたでも購入できますので、気になった方は概要欄の方から覗くか、インスタなどで自分に DM をしてみてください。ビート講座も DM の方で受け付けております。あと他のチュートリアル動画も概要欄の方からぜひ見てみてください。チャンネル登録、いいね、コメント、シェア、2つのソーシャルメディアの方もフォローしてみてください。ピース。